今日はスタジオの撮影も踏まえて、YouTube 見ていただいている方ありがとうございます。この先もあんな感じで発信してきますので、コアな情報を皆さんに提供できたらと思います。最近はね、なかなか鎌倉行けてなくて都内ばっか来ちゃってるんですけど、ちょっと新しいことも仕込んでますので、その辺も楽しみにしてください。でね、アパレルだけじゃなくてプロダクトも結構作ってきてたんですけど、利用してくれる方がだいぶ増えたので、この辺ももうちょっとサンライドのオリジナルとかパドロールのシャンプー、コンディショナーとかトラベルキットとかですね、この辺をどう使うかとか、なんかかっこよく使えるシーンをどんどんアップできたらと思ってますんで、この先も楽しみにしてみてください。この T シャツもそろそろ売り切れるぞ。